腹筋ローラーをピンポイントで腹筋に効かす方法というのを紹介します。今回の動画を最後まで見てもらうことで、腹筋ローラーを使ってより腹筋に効かすためにはどうすればいいのか、今まで間違っていたやり方に気づきます。最後までご視聴ください。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回はですね、腹筋ローラー、すごく腹筋によく効くね、エクササイズ道具として持ってる方も多いと思います。ですが、この腹筋ローラー、ちょっと間違っちゃうとあんまり腹筋に効きません。そこで今回は、簡単で腹筋だけにしっかり効く方法というのを紹介します。一般的に言うと、キャッチフォロー、膝フォロー、2種類のやり方があると思いますけども、実はしっかり前に伸びてしまったら、腹筋への負荷が腕や肩などに力が逃げます。そしてしっかり伸びたことによって戻らなければいけませんから、立ちコロの場合は戻るときには大腿四頭筋にも力が入ります。膝コロの場合は戻るときにお尻を上げながら戻ってしまう。そうやって腹筋にかかる負荷がいろんな場所に逃げてしまいます。なので、腹筋という目的でやらないならですね、いろんな部位が鍛えられてとても効率的な運動になるんですけども、腹筋にしっかり効かせたい、そういった場合はですね、実はしっかり伸びなくていいんです。むしろ伸びない方が腹筋だけに効くんです。紹介します。まず膝コロの場合はですね、実は効くゾーンというのは、まず腰はね、しっかり反れないように丸めておいて、ここから手を動かすイメージよりも腹筋を伸ばして腹筋を締める、腹筋を伸ばして腹筋を締める、これぐらいの動きがですね、腕に力が逃げずに一番効くゾーンです。ここからもうこの辺まで行ってくると、これぐらいになってくると、押さえとく力の上腕三頭、そして肩に力がもう逃げてます。もちろんすごく腹筋がある人はですね、腹筋を締めたまま引っ張られますから、腹筋に効いてる感じがあると思いますけども、そこまででもない方はですね、ここからお腹を締める、締める、締めるっていう風に小刻みに動いた方が腹筋にしっかり効きます。立ってやる場合も一緒です。ここからもうここまで、あっこまで伸びてしまうと、もう腕に力が結構逃げてます。で、戻るときに前ももがしっかり効きます。ですので、お腹に行く力がもう実際逃げてます。なので、ここからお腹をしっかり締めて、手を前に出すんじゃなくてお腹をちょっと伸ばす感じです。っていった感じの、今のゾーンだけをね、しっかり反復運動する方が腹筋に効きます。今みたいにですね、しっかり伸びて腕や足のいい運動としてやるんなら、しっかり伸びた方がいいです。ですが、腹筋だけを鍛えたい、もしくは上半身が弱くて伸びれないから腹筋ローラーをしないっていう風になってくると思うんですけども、別に伸びなくていいんです。腹筋を鍛える目的で腹筋ローラーをするんなら、今の腹筋に効くゾーンだけでいいんです。そこを行ったり来たり行ったり来たりすればですね、腹筋に効きます。まあ、立ってやる場合、膝をついてやる場合、どっちが効くかっていうとですね、膝をついた今のゾーンだけ動いた方が腹筋に効かしやすいです。あれを腹筋のゾーンだけ動くとですね、やはりちょっと体幹部がしっかりしてないとできないとか、腰が反れてしまうともう腹筋の力が逃げてるとかいう風になってくるので、膝をついて腰を丸めて今のゾーンだけを動く方が腹筋によく効きます。膝をついてしっかり伸びたい、立ちコロで一番端っこまで行って帰ってきたい、
っていうことが目標ならですね、しっかりやってもらってもいいんですけども、まあ、今回は腹筋以外のところに力が逃げないように腹筋だけピンポイントで効かすということで言うと、今のゾーンだけをしっかり反復運動してお腹が疲れるまでやってもらえたらと思います。勉強だった方、よかったらグッドボタン、コメントよろしくお願いいたします。有益な情報だよって思った方は絶対シェアしてください。もう立ってコロコロしたいとか、膝ついてしっかり肘伸ばして一番前まで行きたいみたいな人が多いですから、もうそういったことはやめてですね、腹筋をしっかり鍛える意味で言えばゾーンだけ動く情報をシェアしてもらえたらと思います。これからも少ない回数、短い時間、効果的なエクササイズや効果的なダイエット情報を配信しますので、チャンネル登録の方もされてない方はですね、よろしくお願いいたします。チャンネルの通知が行くように登録の横の鈴のボタンも押しておいてください。ご視聴ありがとうございました。